皆さんどうもこんにちは。サーフゲームの鬼黒メガネです。今日はですね、普段私が使ってるサーフゲーム、ヒラメ釣り用のルアーをご紹介したいと思います。すごいいっぱいいろんなメーカーからいろんな種類のルアーが出てます。まあ、数多く持ってりゃそれに越したことはないんでしょうけれども、お金に余裕がない人、どれ買っていいかわからない人のためにこれだけ買っといてくださいっていう4種類をお伝えしたいと思います。これがあればもう十分です。他のルアー捨ててください。これだけ使ってください。ということで、まず早速一発目に紹介したいのはこちら、メジャークラフトさんから発売されている、なんだこれは、名前がジグパラサーフ 40g です。メタルジグはやっぱり遠投性能が効きますから、サーフ入ってまず一発目に投げるのがこれ、ジグパラサーフ。色は赤金、まあ私の場合はピンクもあります。ピンクもなかなかおすすめです。赤金ピンク、これを押さえてください。これは 40g は多分釣り具屋さんで780円ぐらいだったかと思います。まあ、30g でもいいですけどね。でも私の場合はもうド遠投をかましたいんで 40g 使ってます。はい、まずこれ投げます。これ投げて投げて投げまくって釣れないなとなったら、よし次のルアー投げましょう。よし次のルアー投げましょう。何投げましょう。こちらになります。こちらです。シマノさんから発売されているネッサスピンドリフト。はい、もともと私ネッサで揃えてたんですね。もともとこのメタルジグは本当はちょっと戻っちゃう、メタルジグに戻っちゃいますけどね、話が。もともとスピンビーム投げてたんですけど、スピンビームの場合これトラブルがありまして、こうフロントフックがこう背中に引っかかるんですね。こうやってこうがっつり、これが嫌でこっちにシフトしました。ちょっとこの対抗があるんで針が引っかからないんですね。スピンビームの場合はちょっと対抗が低いので引っかかっちゃうんですけど、それがあるからこっち切り替えました。でこっちの方が安いし、スピンビーム1200円1300円くらいなのに対して、このジグパラサーフ780円、安いしトラブルないし、ブレードテールにブレードついてるし、塗装剥げてるし、もともとネッサでした。でこっち戻りますけど、メタルジグのいいところ、遠投が効く、その反面ボディが小さい、それを補うのがこのネッサスピンドリフト。飛距離は落ちます、メタルジグに比べて落ちます。でもいい感じで飛びます。でボディを大きくしてアピール力を高める。でこの時注意していただきたいのは、基本的にはメタルジグから先に投げます。人によりますけどメタルジグを先に投げます。ということは色が被らないようにしていただきたい。お金ある人はいろんな種類買えばいいと思うんです。でもお金がない人、自分の限られたお小遣いの中でルアーを選ばなきゃいけないっていう人は色が被らないようにしてください。メタルジグ先投げます、赤金投げます、ピンク投げます。で決まってるんだったらピンクもしくは赤金は先に、こういうで、こういう派手めな、全然違う派手めなやつを私はやって買いました。はい、
ダブルジグ投げました、スピンドリフト投げました、ダメです、どうしましょう。そうなった時に出てくるのがこちら、シマノさんから発売されてますイラノミの3、フローティングとシンキングありますけど、シンキングです。これは飛んでヒラメ力ですね。メタルジグ、スピンドリフト、これは底を引っ張ってきます。底を引っ張ってくるのに対してこれはこの上の方を攻めるんですね。上の方、どういうタイミングでこれを投げるかっていうと、メタルジグを投げました、ヘビーシンキングのこのスピンドリフト投げました、投げて投げて投げまくって釣れません、日が昇ってきました、日が昇ってきたらこいつの出番です。こいつはこの高い位置からのフラッシング効果で周りのヒラメにアピールするんですね。だからサーフゲームっていうのは暗いうちからサーフにエントリーするんですけども、暗いうちにこれを投げてもあんまり効果は期待できない。これが一番威力を発揮するのは日が昇った時です。日が昇ってもうヒラメがこのベイトをもう完全に目視できるようになった明るい状態でこれを投げると抜群です。私もこれで魚を釣りました、はい、メタルジグ投げてスピンドリフト投げてヒラメミノー3投げて、それでも釣れないよクロちゃん、もう帰るしかないの、今日もまた坊主だよね、そういう方ちょっと待ちなさい、まだ諦めないで、これがあるよ。じゃーん、こちらはジャクソンさんから発売されている、名前なんつったかな、これ飛びすぎダニエル、飛びすぎダニエルです。はい、これがですね遠投性能に優れていると、超今メタルジグってね、全部じゃないけども、あの後方重心、お尻の方に重さがウエイトがあって、まあ飛距離が出るっていうんですけど、これはもう極端にペラペラなんですね。これわかります、これ頭、こっち頭ペラペラなんですよ、これお尻がね、もうブラジル人女性みたいにお尻がでかいんですよ、これブラジル人女性みたいに、これが超遠投性能で、これがね飛ぶ時にね、この薄い頭の方がね羽の役割するんですって。だからこの滞空時間がおそらく分かんない、私の予想ですけどね、滞空時間が長くなって飛距離が出るんじゃないかと私そう踏んでるんですけど、でこれのいいところで、これ商品のジャケットにはプレートジグって呼んでるんです。私今までそんなの聞いたことないですよ、なんだプレートジグは。これは分かりやすく言うと鉄板バイブです。めちゃくちゃ飛ぶ鉄板バイブです。これがねブリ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 っつってブリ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 っつって泳ぐんです。この強波動とフラッシングで釣るんですね、はい、これは素晴らしいです。これが一応ねキスカラー、それから赤金、こう胴体が金で腹が赤、これもいいです。これとりあえず赤金買ってきましたけど、この4つ、もう一回言いますよ。ジグパラサーフ、そしてネッサ、スピンドリフト、それがダメなら
ひらめみの3、それでもダメなら最終兵器、飛びすぎダニエル、飛びすぎダニエル、この4つ投げれば絶対釣れます。この4つ買えば、投げれば絶対釣れます。これで釣れないやつバカ、これで釣れないやつは本当死んだらいい。はい、絶対釣れます。これで坊主なんて私言わせません。というわけで次の動画では私が実際サーフに行ってこのルアーを投げてヒラメを釣ってご覧に入れましょう。本当釣れなかったら釣り竿をもうへし折ります。はい、罰ゲームとしてへし折ります。では次の動画ご期待ください。ご視聴ありがとうございます。